批判に負けない猫坊主の名言。あんまり気にしない。どうせ何をしても言われます。責任を負わない人ほど好き勝手なことを言うもんです。プラス他人の責任を必要以上に追求してくるものです。放っておきましょう。相手があなたを攻撃すればするほど相手は周りからの信頼を失っていきます。どのみち時間をかけて自爆します。上手にスルーしましょう。どれだけあなたが頑張って努力しても誰かの人生においては敵になることは避けられません。それが人生の一部なんです。結局不満の多い人は不満を見つける達人なんです。見つけないと落ち着かないんです。スルーしましょう。